はいどうもこんにちは、外広です。どうもフルーティーズのひかです。ゆうです。今日はね、フルーティーズの文化祭に来てるわけなんですけども、イエー、なんと今日11月1日ということで、まあ1日過ぎちゃったんですけども、ハロウィン一色の文化祭になっておりますということで、今日はね、太郎あげあげが一人仮装をしてくるっていうドッキリを仕掛けてるので、ちょっとここでね、みんな仮装をするっていう言ってあります。あげあげにはそう、騙してあるので、ちょっとここで待ちたいと思います。あと10分ぐらいで来ると思うので楽しみにしていてください。はい。え、待って、あれじゃね、え、違うよ、あれじゃない、違うよね、さすがにあれはない、え、ダマメみたいになる、あれはない、あれはない、あれだったらやばくない、あれやばいよね、あれだったら返せるんだけど、あれやばくない、いました、あれやばくない、え、気づいて、普通にキモい。写真撮ってもらっていい？仮装つったじゃん。え、俺だけ全身マリモロみたいな。仮装なわけないじゃん。え？これはひどい。これは辛いわ。何してんすか。え？何してんすか。もっこりを極めてます。もっこりを極めてます。ねえ、やめてよ。何してんの。これはひどい。これはひどい。マジ普通の文化、何、え、何した、普通の格好だよ。何してんの。当たり前じゃん。もうハロウィン過ぎたから。俺これで駅来たんだよ。え、もう11月だよ、だって。11月だよ、何してんの。ぶっ飛ばすよ。ぶっ飛ばすよ。何してんの。え、何してん、こっちが何してんのって言いたいんですよ。See you next time。脱皮してるよ、キモ、枝豆みたい、痛い、左、もう少しです、頑張ってください、太郎さん頑張って、太郎さん頑張って、下げ下げになっちゃうよ、太郎下げ下げです